ついてけへんって感じかも。私ブラシで塗ってみようかな。びっくりした。始まります。っていう勝手な想像ですよ。ごめんなさい。くしゃみでそう。花粉すごいね。喉がね、喉がかゆい。あ、花粉がすごい。なくなっちゃうの？もう分かんなくてくしゃみ出ちゃったよ。